イオシスファミコン放送局。はい、こんばんは。こんばんは。こんばんは。イオシスファミコン放送局です。メインの拓也です。そして、どうぞ。博士です。あ、モックです。モモです。はい、今日はこの4人でお送りしてまいります。はい、この放送局はね、うん、なんか惰性でやってますけど。惰性言うな。いやー、そんな惰性のね、はい、放送2の収録に呼ばれない回とかがあるとね、はい、心に傷ができたわけです。惰性なのに声がかからないということで、まあ、なんで惰性でやってるかというと、こう昔の素晴らしいゲームをね、うん、今の若い何がしさんとか蟹がしさんにお伝えしていこうという、そう、そう趣旨でございます。そうなの、ね、そうなの、はい、あとその上にどうでもいいトークを乗っけて楽しんでもらおうと。素晴らしいな。素晴らしい。なんかめちゃくちゃ言ってるじゃないですか。今日何か自分たちに対する批判か。自己批判。さてさて、今回ご紹介するのはこちらでございます。モーちゃん紹介どうぞ。今日のゲームはですね、タイトルはクォーシです。発売日は1990年4月の13日。ジャンルはパズルシューティングですね。メーカーはコナミ。価格は4900円です。はい、パズルシューティングと一応してますが、まあほぼパズルです。まあほぼパズル、はい、見た目がシューティングっぽいっていう、そんな雰囲気、うんうん、さあなんかね、みんなちょいちょいやったことがあるようなないような微妙なところですけども、はい、ご紹介してまいります。スタートです。 HVC ファミコン放送局はイオシスの提供でお送りします。はい、クォースって書いてあります。なんかすごい勢いでデモが始まってしまうんですけど。早いですね。デモまでの待ち時間ほぼゼロです。いや、もう早く始めろと。早く始めろと、はい、じゃあゲームストーリーを紹介お願いします。はい、 1990X 年、遠い宇宙空間で突如重力崩壊が始まり、大爆発が起こった。その時空間の歪みによってブロック弾かっこクォースが発生した。このクォースはダイヤモンドよりも硬い物質でできていて、周辺のありとあらゆる物体を砕き飲み込んでいった。そしてそのクォースは地球の目の前まで迫ってきたのだった。このままでは地球はクォースに砕かれ破壊されてしまうだろう。しかしクォースにも逆転があった。あったんだ。ブロックピース正方形の玉が当たると同化し、はあ、四角形長方形正方形の形になると分解が起こり消えてしまうのだった。そして今人類はブロックピース発射装置搭載の戦闘機を開発し、その最終段階に入っていた。はあ、まあ、まあね、まあまあまあね、だからももちゃんがね、はい、1999年って間違ってしまうのもね、それわかるね。それは頑張って背伸びしたくなりますよね。ね、ロストラダムスの前に来ちゃうわけだから。近くに話ですからね。多分これ1996年ぐらいに起こってますよ。あんたの実家でね。博士逆切れ。まあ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 。まあまあ、デモ画面がずっと流れてるんでね、あれですけども、まあこういうゲームですよ。まあまあね。もうこんなや。ゲーム紹介いられんじゃねえよっていうぐらい。ストーリーもこれいるのかっていう疑問はありますけどね。いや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 。まあまあ。じゃあやりますか。うん。じゃあちょっとアテクシが。はい、HP プレイをします。うりゃポチッポチッとな。音が出ねえな。そう、出てますよ。機体が2種類選べんですね。あ、そうかそうか。じゃあ私のところのヘッドホンに音が入ってますよ。本当？音が入ってますよ。じゃあやります。うりゃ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 。これは何面ですか？これはね、ゼロ面です。ゼロ面か。なんかさっきの感じだと0から9まで。あ、そうです。レベルがあるんですね。0分の1とか0分の2って右側に書いてますけども、ね、そこはこう、なんでしょう、進むに従って上がっていって、はい、一周したらそのレベルはクリアってことで次のレベルに行くと、うん、で何が違うかっていうと、基本的にはですね、うん、なんでしょう、出てくるブロックの数が違ったりとか、うん、あとその落ちてくるスピードがね、はい、違ったりとかしてきます。ブロックをね、なんかいっぱいこういっぺんに
まとめて死んでしまいましたよ。コアスとアリアっていうのを見せますよ。あ、なるほど。アリアアリアでまとめてね、近くになった範囲が一番外側の大きさで消えるんですね、うん、ね、でこの点線のところが点線ビヨビヨしてますけど、それがこうブロック落ちてくるブロックに当たるとこう死んじゃうみたいな。あ、一応見せてくれるんですね、死んだところもね、うん、あらあらあら、地球は滅亡したったわけで。あ、なるほどじゃあ、はい、まあそこは最終防衛ラインなんでしょうね。レベルをちょっと上げてやります。おこっちプレイヤーが選べるぞ。やった、これなんか強さとか違うんですか？同じです。いいえ、つまんねえ。あ、これも後で出る話なんですけども、はい、あのこれ一応こういろんな版がありまして、ーゲームボーイ版とかだと戦闘機もちょっと選べるんですよ。なるほど、ファミコン版はちょっと4機かな確か、ゲーム、うん、選べんでね。おだからそれがね、この辺があの何でしょう、老化防止にいいんですけど、限られた球をきちんと打てないとですね、はい、しくってしまいますから。多分そうそうそう、あの高橋さんもね、意識せずに見せてくれると思いますからあっていうシーン、ね、やりそうだね、そうですね、気持ちわかる。これもなんかボーっていっぺんに消えましたね。消えます。あの赤いブロックは何ですか？これ B はボーナスですね。今ですね、照準合ってる、照準のところがなんか B って書かれてますけども、うん、はい、あれはなんかこうアイテム的な、なんでしょう、のが出てきたときに、それは何ですよっていうのを教えてくれる、うん、なるほど、照準なんですね、うん、ただちょっとよくわからないのは、こう宇宙のこう迫ってきてるんですよね、うん、はい、で点数ってそんなこと言っちゃいけない、ね、もうもちゃんいくら台本にそういうこと書かれてもらって博士に言わせないでそれと博士それは言っちゃいけないって言って言ってだってなんとか名人が点数至上主義って言ってた。いやなんとか名人は、ね、点数至上主義、今多分ね S っていうのを取ったと思うんですよ、はい、これは時間ストップの S ですね。そうです。なるほど、今だから止まってるってこと、はい、止まってます。おー、なるほど、ポスト大きいブロックが狙いやすい。そうですね、これちょっとさっきのね、あのゼロ面見てもらって分かると思うんですけど、若干幅がね広いんですよ、はい、うん、幅が広いとどういうことが起きるかっていうと、忙しいっていうことが起きます。この機械あまり横に動く速度が速くないんですよね。そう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 、いやまあそりゃね、だってよく考えてみて、宇宙どこが NASA が作ったかさ、どこが作ったか分かんないけどさ、ブロック出すんだぜていうかこれ多分ネピアの箱とかそういう感じでネピアの箱ってどんなんで君ら宇宙を作ろうとしているんだね。だってこっちの機体はさ、まだ宇宙戦艦みたいだけどさ、うん、もう一個のやつ天使が支えてんだぜ、うん、そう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 、なんかでも宗教チックでいいじゃん、なんか神が救うみたいなさ、間違っちゃった感じでいいじゃん。間違ったって言っちゃダメでしょ、このようなダメだってそういうのは。とにかく四角になれば消えるんですから。そうですね、その四角くさせるものは何でもいいわけですよ。まあそうですね、最初からこのテトリス棒みたいなやつ四角いじゃんって思うんですけどね。そうなんでね、いやね、違うの、違うの、違うの、だから、うん、あの要するに原型なわけですよ、うん、なんか混ざると、うん、混ざるといい感じになるっていう、いい感じっていうのは、なんか、あ、分解しなきゃって気持ちになるわけ。あ、ブロック君、ブロックが気持ちになるのね。そうそうそう、分解しなきゃ、そうそうそう、あ、やべって思っちゃうわけですよ。あ、E が出てきました。 E はですね、イレースの E なので画面上のブロックが全部消えてしまいます。じゃあ先に他のを消してからじゃないと得点が、あの、まあ、ね、消してもね、点入るみたい、入るみたいですよ。いや、英語ほら、なんかね、英語得意じゃない人はね、 E ブロックと覚えてください。英語得意じゃない人はすごい重要ですから、何がいいんだっていう、うん、なんか雰囲気がいいっていうね。じゃあ B は何ですか？ B はね、バスって時間ですよ、バスっていう、そういう感じのイメージで捉えてもらえれば、捉まえてもらえればすごい嬉しい。いや、ですね、ちなみにこれ、ブロックを消してる間は動きは止まるんですよ。ですから、結構あるのは大きいブロックをギリギリまで作っておいて時間を稼いで小さいの順に消していくっていう技もありますんでね、はいはい、この辺が多分、見せ場ですね。またいいが出てきましたね。いいブロックいいですね、はい、またでもこれもあれですよね、やり込み型っていうのもなんかハマったら日常生活に支障きたす系ゲームですね。そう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 、ね、あそこのデコボコ埋めてっていうことになるわけです。そうですね、テトリスよりももっとリアルですからね。あのテトリスの場合はあのブロックを受け身ですけども、これ投げる方ですから、どれがいいんだろうって。よりね、もうアクティブに行動することができる、うん、そのうちの友達で四角いブロックを見ながら6発って言って動いたら多分コースのやりすぎだと思います。それはありますね。そこはちょっと
こいつクォースやってるかなっていうところの見極めは、はい、あのブロックを見ながら何発っていうかっていうのを見てもらえるとねお友達の中でねクォースが流行ってるかどうかが分かると思います。一目瞭然。明日学校に行った時もそれでちょっと友達関係を考えてもらえば、ちょっとねあのデコボコのやつも見せてやると何発っていうんだったらもう、ね、今歌川さんやってくれましたね、あの間違っちゃった場合ね、はい、結構ねクォースやってくとですねこう打ち間違いっていうのもあるわけですよ。あるね。でこれを瞬間で判断するっていうところが非常にねあの頭を使うところなんですね。ねえで何でしょうこれの面白いところ後でちょっとやりますけども一人用も楽しいんだけどねこれ二人用でできたら非常に楽しいと思うでしょ。できるんです。マジですか。できるんです。これね親切設計なのはあの、はい、こういうゲームよくありがちなんですけどもあの対戦だけっていう場合もね、はい、結構あるんですけどもそうじゃなくてと一緒に協力プレイなんかもできたぐらいなんかツインビみたいな感じで。そうですそうですそうです。で協力し合いながらたくさんのブロックを消していけるみたいな。そうですそうですそうです。なんかあの他のゲームよりもなんか正義感を疑われなくていいでしょ。正義感なんかあんじゃんこうなんだよ宇宙の敵を倒すためとかって言っときながらさそうそうそう結局仲間割れじゃんみたいな。そうそうそうおめえがちょっと大きくブロック作っちゃうからだろみたいなところがこうね醍醐味ですね。醍醐味醍醐味か調子乗って天下制ごとするから地球滅亡しちゃっただろうとか言って。ただでこのゲームのいいところはあの地球が滅亡するグラフィックとかありません。ないですね。これクリアした時とかのクリア画面とかも特にないないですね確か、そんなにあの確かこうその華々しい記憶がないんで、そんなにあのね地球救うこととかあの要するにもう何でしょう昔よかったあの目的忘れちゃう方ってあるじゃないですか。はいはいはい。あのなんかもういいやっていう地球とかいいやっていうさ俺最高じゃねえ系のあのゲームってありますよね。俺つえてる、うん、これでもあれですよあの私昔クォーズやってましたけどあの今回聞いた宇宙うんたらっていう設定初めて聞きましたからねそんなのゲームボーイ版の説明書載ってなかったの。はいクリアしました。クリアした。こんな感じでやっていくわけ。ブラボー、ブラボー。僕に貸してくれた阿部くんもそんな話してなかった。そういう背景は阿部くんはしてなかった。残念ですね。まあ、こんな感じでたくさんのブロックをまとめて壊すと高得点狙えますねみたいな感じで、まあ9ステージ0から9まで10ステージですね、はい、でビューってやっていくみたいな感じ。あれか対戦もいいけど連携プレイもちょっとやってみるか。そうですね、うん、そうですね。じゃあ協力してまずは協力といえば、はい、といえば僕とそうですよね、そうですね。もうナイスチームプレイでおなじみの、はい、コントローラーをももちゃんにする。ももちゃんにする、はい、じゃあどうぞどうぞ。タックでタックでどうぞ。タックで。あ、なるほどね。あモックさんと僕がやった場合結果が見えてるからねあと VS やってもらうからさ。あ、そうか。タックマッチよし。タックマッチ。博士私博士のために頑張ります。本当本当、はいはい、数間違っちゃダメだよ結構すぐ死んじゃうからさ。マジですか、マジですか。ちょっとどうする、あの今タックさん4名やってくれたからちょっとコメントが調子乗っちゃう。そうですね、見てみか。2人の力を合わせればですよ。そうそうそう。であの恥ずかしいロケットあ恥ずかしいって言わない。なんかこう弾が出るときにちょっとくちばしがまあまあ見てもらえればね、はい、いいかと思います。じゃあ早速やってみたいと思います。よし。さてこれ私赤い方ですね。そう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 ですね。白い方が博士ですね。で2人で協力してやっていくわけなんですが、移動範囲が決まっています。 HP の博士は画面中央よりちょっと右にあるここまで灰色のところまでしか行けません。ここまでしか行けない。これすれ違えるんですかね。すれ違いません。あ、すれ違えない。だからああすれ違えないのちょっと待ってくださいそれすごい重要な話ですよえ、これはあの邪魔ありとかそういう感じですか。いや、ももちゃん待ってください。ももちゃん待ってください。あの協力プレイですから、出てかね邪魔とかしてるとあっという間に死んじゃうから。このやつの真ん中より向こう側に出てると、いい感じに邪魔ができる。そうそうそう。なるほどね。結局どっこであのブロックに当たってしまっても結局死んでしまうので両方ともね、邪魔してもあんまり意味がないっていう。一応タックマッチは協力プレイのところでございます。ああ無駄に大きくしちゃった。ごめんももちゃん。これあれですね。あのタックマッチと言いつつ足引っ張ることの方が人多いですよね。そうです。ね、2人でなんか歩調を合わせて。足引っ張らないでくださいよ。なんでそんなさなんかこうさ出来の悪い少年漫画みたいなこと言うわけ。
ちなみにももちゃんは今日初プレイです。いや待ってください。あーあーまたいやいや違う、博士じゃない、博士じゃない、なんで前で言うのこれ。意味わかんねえよ。なんか2人同時に上を押すと先にビューって早送りができるみたいな。ってことは今一瞬シンクロしたんですね。そうです。いやっと同じシンクロ。いやー危ない、混乱を生んでおります。おお、今タクヤさん欲しい。おやおやすごい。これあの博士が消してくれるのかなと思ったそう言われですね。なんかこう連携プレーのうまくいかなさ加減とか、あ運の呼吸の逆ですね。あずいなあれですね、あのショートとセンターが両方走ってる中お見合いファンブレみたいなあなんでそうなっちゃうんだろうこれねよくわかんないな、その辺がね。いやもうね、おりゃおりゃ言葉減るよね。ね、これはね。ごめんね。あとはあのこれで失敗した暁にはまああの仲は悪くなりますね。明らかに。何やってんだよ。うまく一つ多いんだよ。木さん謝んなよ。木さん違います。違います。木さん謝んな。私は謝るかもしれませんが謝ってません。やべ。あべよあべよ。いけないんですよ。もう。あれあれあれ、これブロックをたくさんいっぺんにまとめて消せるかどうかの判定っていうのは結構難しくてですね。そう、たまにねブラフの時がありますからね。実はできないっていうパターンもあるんですよ。四角形の前辺がブロックじゃないとダメなんです、うん、空きがあると辺のところに空きがあるとまとまって消すことができないん でそれで間違ったりするとこう余分に大きくなってるもんだから消すのが大変っていう、はい、大体それで死ぬんですよね。地味にこう掛け1とか掛け2あたりでやっていくならまああんまり死なないな、狙わなきゃ基本的に死なないタイプのゲームですね、うん、まあ指が痛いっていうぐらいですよ。あお、なんでなんで前出ちゃうわけ、なんで前出ちゃうわけ、それ私のせいだっていうんですかね。あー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 おーやべえ、また無駄玉を。ああだんだんミスが重なってくるといっぱいいっぱいになってくるみたいなね。うん、おおナイスプレー、ナイスプレーショーね。うん、お私なんか点数で負けてる、負けない。いやいやいらないから、もちろん無駄な頑張りいらないから。大体100点前後ですね、かなり。何ブロックいっぺんに消すかによって点数が変わってくるわけですね。4ブロックまとめて消すとかける4倍とかってなって、そのブロックの面積かける4の点数が入る。お、今高いですね。おお、かけ5かけ3、差が200点ぐらいになりましたね。まさ余計なこと言わないの、おもちゃ興奮しちゃうから。いやちょっと煽ってみようかなと思いました。カチーン、やっぱり木目ライバルだな。ね、多分コースすごい上手い人がもし見ている方でいたって言ってかなり今イライラしちゃってそこ消せんだろもっと大きくできるんだろうっていう、ね、じゃあ言ってくださいよあでもね、今リスナーからすごいけどハガ来てるから、ハガ来てるそこじゃねー、あもうちょっと90年の発売なんですよ、うん、結構ファミコンソフトとしては新しい方でして、どうだっけな、僕はその頃すでにファミコンはあの手放していて PC エンジンをやっていたと思うんですけどファミコン手放して PC エンジンなんですね、そうなんですよ。あの PC エンジンの CD ロムラも持ってましたから、ああの 兄貴がなぜかよくわからないんですけどそれに固執しましたね。ここに置いてしまいたい、ここに。あよしよし、そうだ、桃野くん分かってるよねこれが協力プレイだということを。そうそうそう、死ぬからね、本当に。2人とも割と死ぬからね。桃野くん、桃野くん、桃野くんちょっと遅いな、桃野くん桃野くんちょっと遅い。ああああああ、私の実力こんなもんじゃない。シュールなゲームオーバー画面地球を救えるとか何もなく、なく、はい、じゃあはい、満足しました。行きますか。じゃあ行きますか。いよいよお楽しみました。はいはいはい、何か。じゃあいよいよ VS モードに行きましょう。行きましょうか。モクさん、お金いくら持ってきた？お金何？え、これそういう場？いや、違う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 、図書カードとか。一時間やったよね、図書カードならセーフって
だって国会議員もやってるもんっていうね、図書館でもわけねえじゃん。チョコレートだよチョコレート、うん、じゃあ行きますよ、マックさん、はい、どうぞどうぞ。これ上押しちゃうんだよね結構ね。そう押しちゃう。レベル伏せいきます。レベルじゃあ5からスタートして、一応5でいきましょうか。5でいきましょうか。で、左側が博士で右側がマックさんですね、はい、行きましょう。行きます。スタート。どうぞ。一応 VS モードについては 1P と 2P のどちらかにハンデをつけることができます。今は両方ともハンデなしでやってますね。これはなんかこう博士と思うか妙に対抗意識があるらしくて、ね、うん、絶対負けないってずっと言ってるんですよね。いや負けるとか考えてないけど何かおっと、おモックさん優勢。かける3 1って言ってやろう。かける2だと何も起こらないんですけど、かける3以上で消す と、自分が下がって相手が上がります。あーベボンベボンってベボンベボン。あ、間違えた。そうなるとやられやすくなるってことですね。そうですね、上がっちゃうってどうしてもそうなると、かけるよとかかけるよとかそういったあたりは狙えなくなってくるので、そうするとますます相手有利っていう感じになりますね。それは線が下がることとかってあるんですか？かける3以上だと自分が下がって相手が上がります。あ、やっぱりかける3以上いかに狙うかですね。そうですね。かける2とかしか狙えないのがたまにあるんですが、そういうのは早めに片付けて次のかける3を早く狙いに行くと、はい、っていうのがポイントです。なるほど。今のところなんか無事に進んでますけど、いいですね、割と普通に進んでますね。あとですね、パズルゲーム一般に共通するとは思うんですが、先出しすると負けっていう法則がありまして、はい、そこからその連鎖というか、かける何がしっていうのを出した方が有利です。あ、そして結構前に行ったり後ろに行ったりしてますね、うん。モックさんがだいぶ上に上がってきましたよ。モックさんかける3です。お、あ、違う、すごい。しかし博士の方が後に、あ、そうか、そういうことか、後だし、そう、後だ。なるほど。ブロックが消えるスピードっていうのもあるんですよ。あ、キーブロックになっているほど消えるのに時間がかかるので、後でこう相手に効果が及ぶっていう風になる。やべ、これ間に合わない。さあ博士が、これは決着がついたか。あー、間に合わなかった。失敗した。読みを誤った。ただね、ただこの VS シーンを見てて思った方いらっしゃると思うんですけども、はい、彼ら2機は地球を救ってはいない。地球とかどうでもよい。本当だ。内部構造ですよ、ね、内部構造ですね。やつより先に。モクさんさ、はい、ちなみにさ、今の勝負ってさ、はい、博士勝ったと思うの、うん、で博士とモクとこう、うん、勝負した時に博士が勝ったっていう事実は変わらないと思うんだけどさ、うんうん、いやそんなことないよ。それなに、もう一回やってほしいってこと言ってるの？ん？お願いするタイプじゃないですよ、立場じゃないですよね、モクさんね。もう一緒やろ。仕方ないな。かわいいから。もう一緒やろ、もう一緒。本当ね、あの目と声で言われるとね、もうしょんぼりしちゃうこっちがね。どうしたらハンデとかいる？いらない。ちょっとじゃあそんなもんいらない。あの勝負が早くつくべくですね。ちょレベル1個上げました。上げましょう。6に上げましょう。じゃあ行きましょう。行きましょうか。さあ2戦目です。おっと。おっと。これ上とかにすると2人とも上がっちゃう感じなんですか、それとも1人だけ上がっちゃう感じなんですか。なんか確かだけど、ちょっとごめん、きちんとした情報じゃないんだけど、うん、確かこれ空いてるスペースに打つと、はい、そうです、あれなんですよ、前に進むっていう条件がね、あったような気がするんだよね、うん、そうだよね、確かね。やべ、間違った。上がった方が割とうまく四角、大きい四角にするのは難しくなってくるみたいな雰囲気はあります。あ、そうだよね、なんかね、それはブロックの組み方が元からはちょっと難しい感じだから、うん、難しいパターンで出てくる。なんかアトランダムに適当に出してるっていう気もしますけどね、うん、非常に。なんか話によるとゲームボーイ版もあって、そっちの方がいろんなパターンで落ちてくるみたいな。なんかね、そうゲームボーイ版の方がね、もっとパターンが多かった気がする。あーっとやっちゃったけど、まあいいか。その辺は貪欲にかける3を狙っていくと、有利ですよ。そうなんだけどね。打つブロックが非常に多くなってしまうんで、時間がかかるんですよね。さあ、ハン
博士がいい感じですね。なんかね、博士妙にうまかった。なんか博士うまいですよね。そうでしょ。したの？いや、そういう薬を飲んでるから。嘘だよ。なるほど。やばい、これは間に合わない。よし、途中で諦めてしまいました。じゃあモクさん、モクさん、はい、面白いこと言ったら、うん、第3戦目のこうポイントが5倍になるよ。5倍ってなんだ、5倍って逆転可能。いや、でじゃあモノマネして、モノマネ、モノマネ、何のモノマネしましょうか。なんか お題をください、お題を。じゃあ、はい、富田課長でいいんだっけ。トミーさんですか。トミー部長、最近なんかそれをやらされることが非常に多いんですが、トミー部長でおいモックって言ってあげて。ちょっと待ってください、ね、なんで自分の名前読まなくていいんですか。読んでいいから、面白いかもしれない。どうぞ。あいマック、もう一緒に読ませてくれ。面白かったから。もう一回読ませてくれ。いや、じゃあちょっと次はもう勝負がすぐつくならっていうことで、はいはい、どんどん上げていきますけど、早くなってくる、きますよ、薄くなってくんだよな。いいですか、はい、モックさん、はい、いきますよ。最終決戦、おやばいな。これもしモックさんが今言ってみたくあれだったら、あれですね、レベルが低いのでやっても面白いかもしれないですね。レベル低いなんて逆に終わらなかったりするんですよね、うん、いや、あの終わらせますけど、何か、お、なんだなんだ。レベルがあるとブロックが降りてくる速度がすごい速くなるんですよ、うん、お、モックが空気を読みました。ベコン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 、札をクイズ、札をクイズ、なんか年齢がバレてしまうんですよ。奥さん、その掛け身の伸ばしはいらない。うん、いらないって言ってんだろ。いらないんだけど、モックさん、四角いのを見ちゃうと埋めたくなるタイプでしょ。クロス病なんだ。わかる。ポリゴンだからね。埋めたくなってくんですよね。間違っちゃった。今間違ったところ消しちゃった。健康をまとめて消せないようなところを、はい、消せんじゃんって発見して消すと快感。ああ、快感ね。クォース快感ですね。それが言う。クォース快感。クォース病ですよ。まあ世にはいろいろ。病気がありまして、はい、テトリス病、あ、そうですね、テトリス病、テトリス病かなり重病ですよね。重症になる可能性があります、ね、治るまでしばらくかかるからね。ぷよぷよ中毒とかいろいろ、ああ、やばい、ぷよぷよはやばい。なんかあのどの病気も中毒性があるのが恐ろしいところですね。なんかね、もう何を見てもダメですよ、はい、そうですよ。もう私あのヨッシーの卵病とかに、あーヨッシーの卵、ヨッシーの卵病は熱いな、熱いわ。あ、やべ、あとあのサンリオカーニバル病とか、あ、微妙なところにかかってますね。あれはタチファミでかかったんですけど、相当あのうちにはなかったんで頑張ったっていう。あ、なるほど。近所の用が用かどうで。モコちゃん、モコちゃん、あの性別女の子ですよね。はい、タチファミって、タチファミ、いや、タチファミって言うけども、あ、やべ、惜しかった。一瞬ね迷ったんですよ。結構かけ6が狙えるんですよ。だよね、きっとね。迷っちゃった。あ、なるほど、それです、それです、これが今やってるやつ。あ、ほんとだ、ね、博士ピンチ、やばい、ま、チャンス、あ、だいぶ出た。あ、まあそのうちきっと波は来ますよ。それまで待ちですな、このゲームね。なんかみんな言ってんだけど、ジャーマネがやったらうまそ う, う、そうそうそう、あとなんか性格悪そうな積み方しそうですね。待ってください、今いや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 、今ももちゃん今すっごい問題発言しましたよ。ゲームに関してはですよ、あれ。おっと、フォローなし。消えるのに時間かかるんで、消えてる間に相手のかける4とかかける5が来て、ベンベンベンって上がって、消えてる途中のブロックに当たって死ぬとか、そういう駆け引きもあるんですよ。ゲームこの HBC 始まって以来だんまりですよ。いやー、なんか、ね、消せそうで消せないっていうね、すごいイライラして、その判断に詰まると終わるんですよね、このゲーム。まあ、迷うぐらいならボンボン消していって、次のチャンスを狙うっていう感じ。かつそんな感じですね、今は。そうですね、どうしても上に上がってくると余裕がなくなっちゃうんですよね。そうなの。
なんかイオシスメンバーでぷよぷよとかやれば盛り上がりそうです。ああ、それはやばいんじゃないですかね。ぷよぷよはね、ぷよぷよね、てかもう放送に乗っけなくてもいいからみたいになりかねないんですよ。恐ろしい恐ろしい、もう一回やらせてくれって、5時間ぐらい収録しちゃったみたいな。でも放送ねませんよね。だって面白くないんだもんっていう理由で、絵がみんなマジだしっていう、喋らないし。まあでも13連鎖とか出れば見どころになりますから、ね、お兄ちゃんとか強そう。強そうだな。ほとんどのメンバーやってますよ、ぷよぷよ。ああそうだよね。やってない人はまずいないですよね。あのやり込んでるかとかっていうのはもちろんある。ぷよぷよあれですよね、あの5連鎖以上ができるかできないかってまず一つハードルがあるんで、ああレベル違う人がやるとなかなか盛り上がらないんですけど、まあまあそれは博士のこと言ってますか。もしは言ってる博士のこと友達に、多分すごい私の予想ですけど、うん、私と博士をやったらなんかすごい盛り上がるような気がする。アイスストーンぐらいな感じ。そうで最終的に私が泣いて終わるっていう。あ泣き落ちね。泣き落ちです。ダメやっべやっちゃった。もくもくもく、おお間に合った。これ博士やっぱピンチですよ。いやー怖かった今。いや見ちゃったんだモックの方。あープレッシャーが、あれはね良くなかったな。危ない、膠着危ないますね。さあどうでしょうか。点数的にもう均衡してますもんね、いやこの2人いい戦いだな。やっぱやばいやばい、よくなんか仲いいじゃん2人。どの辺を見て。僕はモックさんの消し方に愛を感じないんだけど、それはどう取ったらいいんだろう。かけさんできるよ。あら、あ失敗したな今のは。これはこの場で一番イライラしてるのは多分タグヤさんです。そうだからできていた。できてんだ。じゃあ待てよ。さあさあさあ。面が詰まってくると。あしょー。しゃあモック勝利です。勝ちましたはは。まあこのくらいに従えると収録終わんないから。今日はまた次。なんだな、今日はこの辺にしましょう。収録終わった後もやりそうですね。やります。いやもうはいはい、はい、というわけでモックと博士の対戦でした。普通に疲れた。はい、エンディングです。クオースをご紹介いたしました、はい、まあなんていうか初めてやってもすぐできるようになるという敷居の低さと、ね、やり込みはどうかなみたいな微妙なライン、微妙なライン、うん、でもやり始めると結構やっちゃうみたいな、うん、そんな面白いゲームでございます。なんかこうあれですよね、こう親戚の子とかが来た時に気軽にこうね始めやすくなっちゃったぐらいにして、で大人の子は大きくするところにこう男気を感じさせるみたいなところが非常に面白いかもしれない。そうなんです、うん、さてクオースですが、はい、やってみたい方、はい、Amazon のあれです、あれではですね、で197円からありました。安い、はい、あとゲームボーイ版もありました、うん、139円から安い。送料とかの方が高くつくと思います。本当です。あとですね、なんかウィキペディアかなんかで調べてみたんですけども、はい、最近は携帯アプリとして、うん、すごいちょうどいいかもしれないですね。すごいやりたい。ただ、はい、ただ、こうブロックを出すボタンの、ところがペコペコになるんですよ。確かにそこは間違いなく多分 5番とかと思うんですけど、真ん中にあるからね、ペコペコになるんですね。おもせないっすみたいな感じ。あれですかね、イージーウェブと、うん、なんかウィルコムにも出てるとか、うんうんうん、オーダーフォンライブ、うんうん、アイモード、うん、全部出てます ね、 ですね。やり放題です。やったぜひ試してみてください。そうですね、はい、面白いと思った方はぜひですね、ダウンロードなりしてもらってやってください。今日の、VS ではモクさんが一応逆転勝利と、まあ、1勝2敗ですが、まあまあ、うん、まあ最後に勝てば勝者ですよ。勝てば官軍ですよ。まあ終わんないと思ったからさ。大人の意見だ。さてブーブー、わかりました。はい、今回クオースでした。ファミコン放送局は毎週金曜日配信です。はい、いつまで続くのか。お楽しみに。あのね、あそうだ、リクエストも募集しております。はい、まだ間に合いますよ。バシバシ来てますからね、うん、あのまあこう有限ですよ、まあ、見て分かる通りですね、はい、おじいちゃんおばあちゃんたちはもう疲れてますから。結
構ね、あのね、また充電期間をもらう展開にならざるを得ない可能性もありますので、ね、リクエストの早めにいただければというふうに思っております。はい、はい、わかりました。それではまた来世、さよなら。さよなら。モクさん、モクさん、クォースのモノマネ、はい、クォースブロック出してみて。HVC ファミコン放送局は満足イオシスの提供でお送りしました。